10月19日、朝の8時前、マイナス3度、積雪が5センチぐらいかなと思います。道路は溶けてませんね、道路の水ね、車の水で通ってきます。マイナス3度、寒いです。明日が一瞬、降りました。降りるときは、エレベーター2台、乗り継ぎ。上がるときは、1本で上がります。マンホール出てるから暖かいのか。水分になります。ほぼほぼ溶けてるから、3時過ぎたら、その続きに凍ってくると思います。